今度は何が釣れたかな？どうも、小名浜一人暮らしです。私は福島県いわき市に暮らす独身 OL よ。さて、今日私はわざわざイワシを一匹買ってきて、カルパッチョを作ったらいいんだけども、そのアラを使って、こちらの罠を仕掛けてる次第でございます。そう、魚のアラは、魚を釣るためのものよ。あははははは。ここに罠を仕掛けて、また新たな魚を釣りまくる。その最高の連鎖を起こしたいと、そう思ってこの罠を粛々と作り上げております。まずはこちらイワシちゃんの骨、食べやすいように切ってね、一口サイズに切ってあげましょう。そしてこちら豪快にイワシちゃんの頭ね、ガブッとね、食いつきたくなるようなアラばかりでしょ。さあ、早速、小名浜港に移動しましょう。さて、どこに仕掛けていこうかしら？実はね、私ね、YouTube で、小名浜港釣りでね、検索したら、このね、アクアマリンパークの前のところで、アナゴをね、釣りまくってる動画がアップされてたのよ。私それ見てね、ああ、アナゴ食べたいなーと思っちゃってさ。アナゴ食べて元気つけたいなーと思っちゃったの。だから、私今、どこにね、イワシのアラを仕掛けようかなーってね、ルンルン気分なのー。果たしてね、こんな歩道沿いにね、アナゴが引っかかるのかしらね。じゃあ早速仕掛けていきましょうか。じゃあこちらのね、柱をね、フックにして、ここにちょっと結び紐をね、付けさせてもらいますね。ちゃんとね、後処理はしっかりしますからね、安心してくださいね。はい、準備できました。早速、レッツゴー！あら、なんか引っかかってるわ。うまくいかないわ。撮影しながらだとね、結構むずいのよ。レッツゴー！いたさあ、まだね、プカプカ浮いてますけれどもね、徐々に重りとともにね、水が入ってって沈んでいく仕組みとなっております。あららら、なんか、サイドの部分に引っかかって、大丈夫？大丈夫かしら？いけ！いけ！あ、いた沈んでったいいぞいいぞ、その調子だ、いけいけ。はい、というわけでね、一日経ちました。おはよう。さて、昨日仕掛けたところどんな風になってるかな。私ね、気づいたの、罠を仕掛けるとその日の夜楽しみすぎて眠れないってこと。なんか普通にね、いつも過ごしてる時も、あ、もしかしたらこの時間帯にアナゴちゃんがあの罠の中に入ってくれてるかなとか思ったりするとね、ワクワクしちゃってね。毎日が楽しくなるから、罠のすすめね、おすすめするわ。私推薦の罠のある生活ね、本でも執筆しようかしら。誰も買わないって。知ってるわよ、知ってるわよ。で、どこに置いたっけ、昨日どこに置いたかもう忘れちゃった。ここだっけ、あったあったあった、ここにね、うっすらね、釣り糸がね、貼られてますから、そうだそうだそうだ、ここに仕掛けたんだった。さあ、運命の瞬間です。ゆっくりね、紐は切れないように引き上げていきましょうか。ん？結構深くまで行ってるからね、引っ張り上げるのもね、なかなか大変ね。あー、今夜はアナゴのかば焼きかな。はい、上がってきました。お、結構重いぞ。
重い、これ期待できるぞ、なんだかすごく重いぞ、ずっしりしてるぞ。軽くちょっと水を抜いて軽くしてから、おお、なんか跳ねてない、なんか跳ねてなかった今、え、嘘嘘、なんか跳ねてたよね今ね、なんだろう、早く上がってきてね。どれどれ、早速中身を見てみましょう。なんかいる、なんかいる、どうかなどうかな、え、え、嘘、何も入ってなくないですか。そしてなんだか私が仕掛けたイワシもなくなっていませんか。これってもしかして食い逃げされた。いかがでしたでしょうか。イワシのアラを使ってね、アナゴを釣ろうと思ったんだけども、見事餌だけ食い逃げされる回でした。残念。どうしたらね、うまくね、捕獲できますかね。よし、次は川に引っ掛けてみようかしら。ではコメント返してまいりましょう。佐藤の海さん、お魚ちゃん、おいでおいで、そう、私もね、おいでおいでってね、手招きしてたんだけども、食い逃げだけされました。次、竹石忍さん、お疲れ様です、釣りは楽しいです。あ、竹石さんね、新潟の方なの、私知ってるよ、釣り好きなんでしょ。次の方、牛乳おじさんさん、どんな仕組みなの、浮いてたら何も釣れないよ。今日ね、ペットボトルの下にね、砂利を敷き詰めてるから、その重さで沈んでって、海の底でじっくりあのお魚を待つ仕組みだよ。次は川で挑戦です。また見てね、バイバイ。どこから来たの？気分次第です、僕は敵を選んで戦う少年、叶えたい未来もなくて夢に描かれるのを待ってた、そのくせ未来が怖くて明日を嫌って過去に願って、もうどうしようもなくなって叫ぶんだ、明日よ明日よもう来ないでよって、そんな僕を置いて月は沈み日は昇るけど、そ